はい、クズ化石館太郎と一緒。はいね、こっちが、図書館です。クズ図書館ね、結構勉強するにはいいとこだと思います。駐車場ね、化石館ね。はい、ちょっとね、なんかこう太郎自体怒られちゃうからね、止めといて。はい、クズ化石館です。はい、ティラノサウルスです、ガオーね、ティラノサウルスと、はい、ティラノサウルス、うん、いやいや、よしね、クズリナです。よし、サノブランド。はい、クズ化石館でした。中はちょっとね、怒られちゃうんでやめときますね。これが石順です。はい、あ、すいませんね。石順は石灰洞窟内の天井に垂れ下がっている鍾乳石から滴り落ちる石灰水が空気中の炭酸ガスと加工して、炭酸石灰となり床面に沈積して生じたものです。この石順が1センチ成長するのに約500年かかると言われてます。高さ 1.5 メートルね、その約11万5千年経過だね。ね、石順、はい、これが石順です。石順です。はいね、このね、トロッコ列車があるんですね。トロッコ列車に行きましょう。トロッコ列車、トロッコ列車、はい、これがトロッコ列車です、ね、子供の時はね、夜中東武線で貨物列車が走って音がね、家まで響いてきてね、結構そんなんだったんですけど、最近は全くね、もう貨物列車は通ってません。はい、トロッコ列車、鉄道マニアはね、これは好むんですよ ね。操縦席と、はい、よし、伝承館の方行ってみっかね、せっかくだからね。はい、鉱山鉄道ね、ガソリンカー。クズー地区の鉱山鉄道は豊富な石灰岩を搬出した昭和の最盛期には千葉方面、相沢方面、大賀野方面や山菅方面などクズー各地に軌道網が張り巡らされてきた。中でも昭和13年から走り出した敷地内のセメント工場から相沢唐沢鉱山までの 3.3 キロメートルの区間はガソリンカーの愛称で親しまれた機関車が単路線を頻雑にピストン輸送する鉱山の町特有の風景があったね。昭和37年に導入された日立製作所製の10トンディーゼル機関車は3トン積み鉱車22両、牽引し、途中2カ所の交換所が設けられるほどに頻雑に機械、朝7時から夜7時までの12時間で50往復余りも往来した。やがて活気あふれる鉱山鉄道の輸送も限界となり、昭和55年、12月30日のお別れの運転を最後に廃止となり、鉱とクズーの象徴的な風景が失われた。その軌道敷地には新しい輸送システムのカプセルライナー運搬設備が埋設された。ここに展示してある機関車は昭和37年から導入された日立製作所製の10トンディーゼル13号機と鉱石を運ぶ3トン積み鉱車、それに軌道工夫や鉱山工夫を臨時に乗せた人車である。現存する鉱山鉄道の車両としては大変貴重なものである。はい、そうらしいです、ね、こんな感じでね、通ったらしいです。はい、よし、操縦席ね、操縦席、はい、よし、ね、はい、